朝倉に来るの、朝倉に来るの、朝倉に来るの。皆様ごきげんよう。はい、ということでね、今日もともと山川くんとスパーリングの手で呼んでたんで、はい、でも山川くんのスパーリング見ていきますか。できますか、実際ちょっと密着どんな感じか、誰がいいかな。そっか、大将のひろやくんか。ひろやくんしかいないか。ひろやくん、ちょっと山川くんと軽く遊んであげて。OK、ちょっと強くやる癖あるから、ひろやくん軽くで、はい、うまいやつはやっぱマススパがうまいから。そう、西谷くんみたいに下手な、下手になっちゃダメよ。練習普段どこでしょ。普段は駒沢か大学の方で。ああ、そうなんだ。でちょっとひろやくんに相手してもらうか。じゃあ強いよ。ですよねですよねちょっと軽く相手してあげて。失礼します。もしかしたらブレーキングダウン打てるかもしれないから。あ、本当ですか。何キロ体重。今僕60前後です。あ、じゃあ一緒ぐらいだね。じゃあまあね、もっと強くならないと今後顔になれないから。はい、そういう意味でまあ軽くね、ちょっとはい、手合わせお願いします。3分でいける。まあ、軽めにね。はい、はい、はい、行きました。あと1分。あとは映像見てもらったら、はい、もっと顎引いてこう打ち合いの練習した方がいい。はい、そう、ちょっと蹴りを封印して練習した方がいいかも。そうボクシング蹴りの時いつもこうなってるから、この時パンチもらうと多分ダウンしちゃうから、はい、ダウンじゃなくても転んじゃったらダウンっぽくなっちゃう、はい、1分ルールだと。そうか、
グリーティングルーム一回ダウンされるとちょっと取り返すのできるから。そんな感じです。はい。成長日記でした。